国内における劇症型溶血性連鎖球菌感染症、通称人類バクテリアの感染者数が2023年に941人と過去最多を記録しました。この感染症は 30% の高い致死率からその脅威が広く知られています。最近60代女性がこの病気に感染し、右足を切断せざるを得なくなるという深刻な事例が報告されました。加藤恵子さん60はバイク事故後に打撲と診断されましたが、実際には人食いバクテリアに感染していました。当初の症状は軽微でしたが、その後症状は急激に悪化し、彼女は命を救うために右足の切断を選択しました。彼女は現在義足での生活を送りつつ、週2回のリハビリに励んでいます。国立感染症研究所によると、1999年の調査開始以降、この感染症の患者数が急増していることが確認されています。この事例は初期診断の難しさと感染症の深刻な影響を示すものであり、医療関係者や一般市民に対する警告となっています。専門家はこのような感染症への意識を高め、早期発見と治療の重要性を訴えています。